イコール3 x 2平行でって言われたら何が分かる？平行で、平行で、ああ平行で、平行で、あ、傾きが同じってことですか？あ、そうですね。そのグラフが y イコール3 x っていうグラフがあって、まあこれと平行どこにあるか分かんないけど、まあ、平行ですね、うん、平行ってことは、まあ、切片はね、場所が違うからあれですけど、うん、まあ一緒、可能性はゼロじゃないんだけど、なんか傾きが一緒だよ。なので、A を調べたときも傾きが使える。なので、A が3、はい、あ、Y イコール 3X です。 A が3、なので、まあ、カラーレザー